はい、健康生活チャンネルの海老原貴弘です。今回はですね、水素水の実際の効果についてお伝えしたいと思います。で、あなたは水素水ってご存知でしょうか？水素水ってあれでしょ？水素が入った水でしょ？なんか怪しそうだなってイメージがありますよね。信じてる人はめちゃくちゃ信じて使ってるけど、信じてない人の方が多いような、本当に効果があるのかかなり疑わしいというイメージがあると思います。というか、私がですね、めちゃくちゃ疑ってたんですよ。水素水ってあんなの効果あんのかなみたいに思ってたんですよね。でも今回ですね、水素水の効果についてご質問をいただいたので、ちょっと食わず嫌いというか、調べてもいないのにね、効果ないんじゃないですかっていうのもなんか心苦しいので、いろんな文献当たってみたんですよね。で、そうすると水素水に関する研究報告ってめちゃくちゃたくさんあるんですよ。こんな効果があるとか、こんな効果があるかのがすごいたくさんあるんですよね。そこで今回は研究から分かった水素水の実際の効果についてお伝えしたいと思います。この動画をご覧いただくことで水素水の実際の効果が分かって老化を抑えて若い体づくりをすることができます。反対にご覧いただかないと水素水の効果がずっと分からないまま老化を抑える機会を失ってしまうことになりますので、せっかくね若返ったりとかアンチエイジングできる機会を失うことになりますので、ぜひ最後までご覧になってください。この健康生活チャンネルでは健康、美容、ダイエットに役立つ食事や生活習慣の情報をお伝えしていますので、お見逃しのないようにぜひまっすぐチャンネル登録をお願いします。で、水素水ってね、私もいろいろ話は聞いていたし、実は以前から多くの方からね、ご質問をいただいていたんですよ。今回いただいたご質問って初めてではないんですよね。なんですけども、なんかですね、私の中でうさんくさいというイメージがめちゃくちゃ強くて、以前ね、いろいろお水ってあったじゃないですか。何々の水とか、どこどこの水とか、何々水みたいなね。そんな結局なんとか水みたいに、結局効果ないみたいなことになるんじゃないかなというふうに思って、ブームが去るのをね、待ってたんですよ。敬遠してたんですよね。でもですね、冒頭でお伝えしたように、水素水には数々の研究報告があって、国が認めている効果もあるんですよね。ですから、水素水には本当にある正しい効果と、実際には効果が疑わしい間違った効果があるようですので、これを研究報告を交えてお伝えしたいと思います。で、じゃあですね、水素水が何ぞやと、水素水とは何ぞやというところなんですけども、水素水というのは水素のガス、水素の気体ですね、これを水に溶けさせたお水で、無味無臭無色の見た目はもうただの水と変化がないものですね。で、水素はですね、水に溶ける性質はありますけれども、じゃあどれだけでもね、水素って水に溶けさせられるのかというとそうではなくて、水素ってそれほどお水に溶けやすいものではないんですよ。だから結構難しいものなんですよね。で、水素水は水素水を作り出す発生器によって作り出されるお水であればですね、これは国が認める効果として胃腸症状を改善するという効果がね、認められているんですよ。すごいですよね。ですからこれがですね、国も認めるレベルの科学的支持のある部分なんです。で、国がねこの効果を認めるっていうのは相当文献揃ってないと認めないですから、だから、水素水にはとりあえず胃腸症状は改善するという効果はあるんじゃないかなっていうことですね。ですからまずは胃腸がねどうしても弱い方とか胃腸の不調がある方はね、水素水はいいんじゃないかなというふうに思います。例えば何かね食べたりとかお酒飲んだりとかするとすぐ胃腸が悪くなってしまう方とか、もうずっとここにねなんか不快な症状があるけれども病院受診してもね何も出ないし、何なのかなという方はねこの水素水を試してみてもいいのかもしれないです。だからこれはねとりあえず、効果があると言っても大丈夫だろうというところですね。で、研究報告なんですけども、今回ご紹介する水素に関するね水素水に関する研究なんですが、これは平成20年に東邦大学から出されたものになります。この研究は水素水を飲むことによってビタミン C 不足によって脳に活性酸素が増加することを水素水が抑制できるかということについて調べるために行われました。活性酸素ってですね、私の以前の動画でもお伝えしたんですけども、活性酸素が増えすぎてしまうと自分の細胞をね攻撃してしまって傷つけてしまうんですよね。で、そうすると肌であるとか髪の毛とかは細胞から作られていますので、活性酸素によって傷つけられてしまうと肌だったらですね、張りとかツヤを失ってしまってたるみであるとかシワであるとか弾力がなくなってしまうという症状が出てしまいますし、髪
紙であればこっちもやっぱり張りであるとかツヤを失ってしまってガサガサバサバサなんかツヤのないような紙を作ってしまうんですね。つまり見た目的にね老けてしまうんですよ。だから活性酸素が増えすぎてしまうと、いきなりその翌日ね老けるというわけではないんですけども、これが年々積もっていくとですね、例えばその同級生にね同窓会で会いに行った時にあの人めちゃくちゃ老けてるねみたいなことになっちゃうわけですよね。ですからこの活性酸素を減らすっていうのが大事だということなんです。で詳しくはね別の、前の動画をねご覧いただきたいんですけども、でこの活性酸素を水素水が減らせるかということについて調べたんですね。で実験の方法なんですけども、まずですね人工的にビタミン C を体内で合成できないようにした遺伝子破壊マウスというものを用意して、このマウスがですねビタミン C 不足によって活性酸素が増加してしまって老化が促進するということを確認したんですね。でビタミン C はですねビタミンの中でも抗酸化作用があるビタミンですので、この活性酸素をね抑制してくれるんですよ。活性酸素の発生を抑制してくれるんですね。これが抗酸化作用といって活性酸素を分解してくれる働きなんです。なんですけども、このビタミン C をですね人工的に遺伝子をね破壊してビタミン C を合成できないようにしたマウスがですね、これどうなるかっていうと、ほっとくとですね活性酸素がどんどん増えてしまうんですよね。普段であればビタミン C が体内で作られることによってその活性酸素を分解ある程度してくれるものなんですけども、これを人工的に作り出せないものだから活性酸素が分解できなくてどんどん増えてしまって、そして老化が進んでしまうということなんですよ。こういったマウスを作ったんですね。でこのマウスにですね水素水を与えて老化が抑制されるかを調べたんですね。でこの実験ではですね3パターンに分けて調べています。まずですね水素水をマウスにね与えた群と、そしてビタミン C を与えた群と、そしてただの水のみを与えた群の3パターンで活性酸素の変化を測定したんですね。ですると水素水を与えた群では水だけを与えた群に比べて活性酸素の発生量が 27% も減少していることが確認されたんです。ですからただの水をね飲ましたマウスであればですね、これはただの水ですから活性酸素が分解できないですので、老化はどんどん進んじゃうんですよね。でもそこに水素水を与えたところ、活性酸素を分解してくれる、活性酸素の発生を 27% 抑えてくれるという効果が分かったんです。つまり水素水を飲むことによって活性酸素がなくなるわけですから、老化が抑えられるという効果が分かったんですね。水素水すごい効果があるんですね。でこの研究者はですねこの研究結果から活性酸素が原因の一つとして考えられる糖尿病であるとか動脈硬化などの生活習慣病やアルツハイマー病などの認知症のね、そういったその予防であるとか、そして老化の抑制を手軽にできるものとして大いに役立つことが期待されるというコメントしてるんですね。確かにねこれってその水素水といえど水を飲むだけですからとてもお手軽な方法ですよね。ですのでこの研究からも分かるように水素水は活性酸素を分解できる抗酸化作用があるということなんですね。確かに楽ですよ。水素水飲むだけですからね。でこの研究から分かるですね結構すごい水素水の効果が一つあるんですよ。それは通常であればですね脳には悪い物質が届かないように血液脳関門といって脳の関門がありますので、関所みたいなところがありますので、なかなかですね脳まで届く物質って少ないんですよね。ビタミンでさえものによってはですね血液脳関門は通ることができないくらいなんです。しかしこの研究から分かるように水素であれば脳まで届いて脳の活性酸素を分解しているということですので、脳の酸化を抑えるために有効な働きをする水素はこれ結構ねすごいんですよ。だから例えばその認知症であればねアルツハイマー病であれば脳の変性疾患ですから、これはですねその他の抗酸化作用では期待できないかもしれないんですよね。でも水素は効果があるのでこれすごいなってことになるんですよ。で抗酸化物質って他にもですねビタミン A であるとか C とか E とかポリフェノールなどがありますけれども、水素はですねその他の抗酸化物質に比べても非常に小さい物質ですので、脳にもねちゃんと届いてくれるし、血液脳関門をすり抜けてね脳まで届いてくれるし、その他の部分にもですね体の隅々にまで広がって漏れなく活性酸素を分解して無毒化する無害化するという働きがあるんです。ですから水素の抗酸化作用というのは他のものよりも優れているという特性があるんですね。いろんなところに届くと、脳まで届くという特性があるんですよ。
で、あとはね、その取りやすいっていうのも大きいですよね。今話したように、ビタミン A とか C とか E とかポリフェノールなどがありますけれども、これらを取るのって、まあまあ大変なんですよ。毎日ね、ちゃんとビタミン A、C、E が揃っているように取るのも必要ですし、ポリフェノールもね、ちょくちょく取らないといけなくなるんですけども、例えばポリフェノールってお野菜に多かったりしますし、果物とかに多いんですよね。で、お野菜を毎日たくさん食べるってね、そんな習慣できてる方なかなか少ないですし、果物を毎日食べるという習慣ができてる方も少ないんですよ。で、また果物を食べ過ぎると太っちゃいますので、じゃあその抗酸化作用をどうやってたくさん取ろうかなというふうに思うじゃないですか。で、ビタミン A、C、E もポリフェノールとか、その果物、ポリフェノールじゃないやと野菜とか果物とかに多いですから、なかなかね、その習慣作るのが難しいんですよね。ですので、その取りづらいからね、例えばこのサプリメントとか使ってですね、そのビタミン A であるとか、ポリフェノール取ってもらってもいいんですけども、なかなかこのサプリメントもね、取る習慣を作れる方も少ないんですよ。でもその点ですね、水素発生器、水素水であれば、その毎日ね、その水素水を飲むだけですから、取りやすいっていうのもね、とてもメリットですよね。で、また、活性酸素はですね、細胞を攻撃して老化を進めてしまう、悪玉活性酸素と呼ばれる、この悪い活性酸素がね、あるんですけども、実はですね、免疫機能として役に立つ善玉活性酸素というものもあるんですね。で、これがないと免疫機能が低下してしまいますので、一概に活性酸素全てが悪いわけではなくて、全ての活性酸素を全部なくしてしまっていいものでもないんですよ。で、そこに対してですね、水素水の場合、善玉活性酸素とは反応しにくいという特徴がありますので、悪玉活性酸素だけを狙い撃ちして分解無毒化してくれるという働きがあるということなんですね。で、これは水素の抗酸化作用の特徴でもあるんです。ですから水素はですね、抗酸化作用を持つ物質の中でもいろんなところに届くし、悪玉活性酸素だけを狙い撃ちしてくれるから、結構優秀なんだよということなんですね。なんですけども、じゃあですね、できるだけ年は取りたくないから、見た目的にもね、若い方がいいし、病気にもなりたくないから、水素水をね、じゃあ試してみようかな、飲んでみようかなと考えた時にですね、じゃあどの水素水を選べばいいか迷ってしまう方が多いんですよ。というのも、水素水ってペットボトルで販売しているものって結構たくさんあるんですよね。これなんとか水素水みたいなのがたくさん売ってるんですよ。で、そういうものと家庭でですね、お水に水素をね、機械で添加して水素水を作るタイプのものがあるんですよ。どっちかなんですよね。そしてペットボトルで販売しているもの、水にね、ペットボトルだけではないんですけども、お水にすでにですね、水素を添加してあるものを販売しているものも、水素水を作るものも、非常に多くのタイプがあるんですよね。やっぱりね、今、その水素水って一大市場ですから、いろんなメーカーがやっぱ乗り出しているんですよ。だから、いろんなものがたくさんありふれてるんですよね。でもだからこそ悪質なメーカーもあるんですよ。めちゃくちゃ効果がある水素水もあれば、全然効果がないだろうという水素水もあるんですよね。で、また、効果がないだけではなくて、そのお水の品質が悪すぎて、逆に健康的にどうなのっていうものもあるので、なかなかこの水素水をね、じゃあどれ選ぼうかっていうのが難しいところなんですね。で、じゃあですね、まず水素水をね、試してみるかっていう方は、まずは買いやすいペットボトルタイプのものを選ぶと思うんですよね。やっぱりですね、水素を添加する水素発生器って値段しますから、それに対してですね、ペットボトルは非常に安いですから、やっぱり手が出しやすいんですよ。百何十円とかね、買えますから、だったら水素飲んでみようかなみたいな試しやすいんですよね。ですけども、ペットボトルのものはね、おすすめできないんです。で、実はですね、水素というのは、冒頭の方でも話したんですけども、水との結びつきが非常に弱い物質で、時間の経過とともに水素がどんどん抜けていってしまうんですね。で、さらに、その分離した水素はですね、じゃあペットボトルの中にね、入ってれば、急いで飲めばいいんじゃねえか、みたいな方もいらっしゃるかもしれませんが、その水素ってね、非常に小さい物質ですので、ガラスであるとか、ペットボトルのね、ほんの少しの隙間を簡単に通り抜けてしまって、空気中に逃げていってしまうんですよ。ですから、あなたの手元に届くまでに日数が経っていてですね、すでに水素が抜けているかもしれない、こういったペットボトルのものとかね、すでに作ってある水素水というのはお勧めできないんですよね。例えばこれがですね、そのメーカーがその作りたてのね、水素水をもう6時間以内に絶対に配達しますと言うんだったら、まだ効果はあるかもしれないです。で、その水素水を、その1日のうちにもう全部飲み切ってしまうとか、だからメーカーがね、
毎日ペットボトルをね、2リットルを1本ずつ届けますと。じゃあそれを私は2リットル毎日飲みますって言うんだったら、効果はあるかもしれないです。でも、これがですね、例えば店頭に並ぶまでにですね、どっかから陸送されてきて、1日2日経ってね、店頭に並びましたと。じゃあそのペットボトルがね、1日2日で全部吐けるかというと、そうではないですよね。やっぱり残るものもあるわけですよ。じゃあその水素水、一体何日経ってますかっていう話になるんですよね。その間に水素水はですね、水素と水が分離してしまって、ペットボトルの隙間から水素が逃げていってしまいますので、もうそれはただの水かもしれないんですよ。ですから、もうすでに作ってあるタイプのものはお勧めできないんですね。ということでね、水素を発生させるように家庭で水素水を作る機械の方が私はね、お勧めするんですけども、これもですね、非常に種類が多いですので、どの製品がいいのか悪いのか、結構迷ってしまうと思うんですよね。ただですね、一つ選び方としては、中にはですね、ウォーターサーバータイプのもので、水素水のボトルが届いてですね、それをセットして使うという水素水もあるんですけども、私はこれはね、先ほどと同じようでお勧めできないんですね。で、ボトル型のウォーターサーバーの場合ですね、もうすでに水素が抜けてるかもしれないですし、さらにですね、このボトル型のウォーターサーバー、お水をね、セットして、そのお水がジャーって出したらですね、そのコボコボって空気が入っていて、その分お水が出てくるっていう、ウォーターサーバーの場合、ボトルの中でですね、そのお水を飲むほどボトルの中に空気が入っていってしまう仕様になってるんですよ。だから、その使ったことがある方はね、わかると思うんですけども、お水をジャーッと出すとですね、中にコボコボって空気が入っていくんですよね。ですが、この空気中というものはですね、結構雑菌がね、多く含まれていますので、ボトルの中で雑菌が増えすぎてしまうんですよね。これペットボトルも一緒なんですよ。一回開封したペットボトルって、その日のうちに飲み切らないと、お水であっても雑菌が結構増えてしまいますから、空気が入ったお水っていうのはもう長持ちしないんですよね。で、また、ペットボトルのものもそうなんですけども、ウォーターサーバーのボトルのお水もですね、これは水道水のように厳しい検査基準に合格したものではなくて、この水道水以外のお水って検査基準がめちゃくちゃ甘いんですよ。なので、とても安い工業用の水道水をね、利用していることも多いんですね。だから、その安全性的にもね、どうなのっていうところもありますし、そのただの水道水だから、ミネラル的にもね、どうなのっていうところもあるんですよ。でね、さっきと同じようにですね、家庭に届いた時点ですでに水素がね、もう水と分離している場合っていう可能性もありますよね。これもメーカーによって違うんでしょうけどね、作ってすぐに届けるというメーカーもあるでしょうし、ちょっと悪質なメーカーであると、もう作ったその水素水のボトルをですね、在庫をたくさん置いておいて、そこから発送するというところもあるはずなんですよ。だから、そのボトルが届くタイプのウォーターサーバーも私はお勧めしないんですね。じゃあですね、どの水素水の発生器がいいのかというと、これは水道直結型のタイプがいいんですよね。で、このタイプですね、水道直結型というのは、水道からね、その蛇口からね、そのホースを引っ張ってきて、水素の発生器にその蛇口からね、ホースをくっつけてですね、で、この水道水を利用して水素を添加して水素水を作るというものなんですよ。で、これね、その浄水機能がありますので、不純物をろ過して、これも機械によるんですけどね。で、この浄化したお水に水素をその添加してですね、水素水を作るというものなんですね。ですから、これであればですね、水道水の厳しい検査基準に合格したお水を使えますし、さらに浄水してですね、不純物であるとか有害物質もなく、さらに水道水から直接ですね、その水素発生器に届きますので、空気も入らないですよね。そしてさらに、その水素をね、添加したばかりのその高濃度の水素水を飲むことができますので、これであればデメリットがないんですよね。で、しかもですね、水道水を利用した機械の場合、ペットボトルであるとか、ボトルがね、丸ごと届くウォーターサーバータイプのもののように、飲むほどお金がかかるというわけではないですから、水素水もね、作った水素水も飲み放題ですよね。もう蛇口ひねれば、蛇口じゃないけど、その機械のスイッチ入れればね、水素水がどんどん出てくるわけですから、結局水素水をね、いくら飲んでもいいわけじゃないですか。ですから、水道直結型のものの方がおすすめなんですね。これであればね、お料理とかにも使えますから、やっぱり使い放題ってね、いいですよね。で、このタイプのものはですね、正式名称を電解水素水清水器というんですけども、この中でもですね、私が使っているおすすめのものがあるんですね。なんですけれども、YouTube の規約の問題でね、ちょっとそれって消費会が難しいんですよ。
ここで商品名をお伝えしたりとか、商品ページに案内するっていうのがね、その規約上できないんですよね。ですので、もしですね、水素水を試してみようかなという方はね、LINE とか、インスタグラムのね、DM とかもね、私に直接届きますので、そういったところでね、ご質問ください。で、また、水素水に限った話ではないんですけども、正しい水の選び方であるとか、正しい水の取り方などもあるんですね。で、これらは私の別の動画で詳しくお伝えしていますので、次はこちらの動画もご覧になってください。で、水素水ってね、私も結構疑ってましたけども、確かに効果があると科学的に支持されているものなんですね。で、抗酸化成分を生活の習慣の中で取り入れてないと、後々になって老化が早く進みすぎてしまって、見た目的にね、めちゃくちゃ年を取ってしまったり、白髪が増えたり、シワが増えたりですね、そして健康的にも後悔してしまうことになるかもしれませんので、これはね、やっぱり早いうちにやっておくのが一番いいんですよ。後々になってからね、年を取ってから老けてしまってからするのは遅いですから、早めにするのが重要なんですよね。ぜひ今のうちに老化を抑える対策を始めましょう。で、私の整体院やサポート付きのファスティング、そして今回の内容のブログに興味を持っていただけたら、下の説明欄にリンクありますので、そちらからご覧になってください。で、また今回の内容がためになったなと思っていただけたらですね、チャンネル登録するかはお任せしますが、ぜひもう一本ですね、動画をご覧になっていただけると嬉しいです。では次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。